ましたが、僕が一番資金持ってるもんなもん。一番はい仲良くしといたら、もう来年ですか。来年です、はい、もう来年か、待ち馬です。あのセルマンのお二人どうですか、万博が来年あるなっていう、その関西にいらっしゃって、はい、もういやもうめちゃくちゃ見ますから、はいはい、でポスターからほんでもうミャクミャクも活動してるのとこによう合いますから、あもう間もなくなんやなと思って、で結構あの車とか高速道路乗っててもあのリング見えるんですよ。ああなるほど、もうリングが完成して、うん、会場のね、大阪の大阪駅の北側が開発されたりとか、もう万博に向けて大阪がすげえ仕上がっていってます。大阪駅のあんな駅前が公園になりました。公園だってすごいですよ。でも今開放されましたからね、あの一般開放。すごい資産価値の場所が。そうですね。当地にね。当地が。大阪の難波の高島屋の前もこう歩行者天国みたいになったりとか。すごいこう万博のおかげで街がすごい良くなっていく。なるほど、はい。ということでミャクミャク、あのね、ぜひ皆さんにアピールしていってください。はい。じゃあということで、皆さん前に出て写真撮ってもらいましょう。はい、写真。